これで抜けることがいなくなっております。はい、どうもしんです。本日もアークサバイバルアセンディットやっていきます。本日はですね、万能モッド生物、アーケロン徹底解説をお送りいたします。アークアディショナルズの第4の生物となります、アーケロンが公式に実装されました。かなりですね、ブリーダーにも建築勢にも嬉しい能力を持っている多彩な万能生物となっておりますので、順番にこの能力、またテームについてご紹介していこうかと思います。前半、この多彩な能力について、後半、テームについてご紹介していきます。テームに関しては、簡単にテームできる方法も合わせてご紹介させていただきますので、ぜひ最後までご覧いただければと思います。普段ですね、アークについてトラップ動画、建築動画、冒険動画、ニュース速報的な情報発信であったり、チュートリアル、アークストーリーなど、アークを楽しむコンテンツをご紹介しております。ちょっとでも面白かったよとか、役に立ったよとかございましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。では、本編、どうぞ。まずはですね、基本の情報から参ります。アーケロン、サドルはレベル45で解放となりまして、強エングラム44ポイント、作成は作業台、強素材、木材が250、パワー850、繊維600、金属インゴットが200、割と高めの必要素材にはなってます。アーケロン、基本の部分としては、こちらの噛みつき攻撃のみになっております。移動としては、地上も移動はできるんですが、このようにちょっと遅いスピードでですね、水に入ると通常のスピードで動くことができまして、水陸両用となっております。また、潜ったり、上に登ったりということができます。移動のみで基本攻撃は通常の攻撃のみになっています。非常としてはですね、非常者の他に4つの補助席がありまして、サークルメニューからパブリックシートを有効にしていただくと、補助席に座ることも可能です。4箇所ですね。基本的にはソロの場合はどうしようもないんですが、攻撃に関してはこの補助席に座っている人で直接ハープンランチャーとかボウガンとかで攻撃するということになります。特殊能力としてなんですが、見た通り、サドルにですね、酸素タンクがついておりまして、運転席のところにも埋まってますが、酸素が出てます。なので、このサドル付近にいることによって、酸素供給がされます。アーケロン自体が酸素を生み出しているわけではないんですね。ただ、スキューバータンクほどではないんですが、耐久値ありますので、ご注意いただければと思います。あくまでサドルの機能で酸素タンクとして酸素供給してくれているというものになりますね。一応近くによれば、このようにですね、起乗していなくても酸素供給されます。Your Gain Oxygenとなってますね。だいたい2秒ぐらいの効果がありまして、離れると2秒経つと切れます。距離感的にはもうほんとサドルの上っていうぐらいですね。このサドル効果があるので、水中でもスキューバつけなくても行動することが可能となります。もう一つ戦闘面として火力はないんですが防御力があります。このように甲羅の部分に関しては26、それ以外の部分に関して53というところで、甲羅の部分に関しては 50% ダメージ軽減があります。これはすべての種類のダメージに対して 50% 軽減されます。これは別に他の近接武器とかに関しても同じように軽減が入ります。一応ですね、公式引き上、他の弱い部分に関してもですね、ダメージ軽減持っているという表記があるんですが、現状検証する限りですね、他の弱いところよりは甲羅のところに対してだいたい 50% の軽減が入るという状態になっております。ちょっとこの辺は
バグなのか、仕様なのか、モッド情報が入っていたのかわからないんですが、現状は甲羅のみのダメージ軽減のようでございます。一応、念のため、軽減に関して、ウィキの表を添付しておきます。これが、後々実装されるのか、単純にオミットされたのかはわからないんですが、現状はこのように、甲羅のみ 50% の軽減となっているようでございます。続いてもう一つ戦闘面として、クニダリアキラーという能力があります。これはですね、通常海中生物として一番厄介とされるクニダリア。このクニダリアに特攻を持っています。まず、クニダリアからの電撃攻撃を無効化できます。クニダリアの電撃攻撃は机上解除の能力がありまして、海中生物バシロサウルス以外に関しては、この机上攻撃を受けてしまいます。一応ですね、クニダリア以外にも電気ウナギ、鈍足効果の電撃もカバーできるようでございます。クニダリアに対してダメージを通常の10倍与えることができます。クニダリアを倒すと、このようにジュエリーフィッシュキラー、クニダリアキラーのバフを得ます。これは与えるダメージに対して150% アップ。また、受けるダメージに対して25% オフ。90秒間、このバフを得ることができます。これによって、今回クニダリアですが、通常ダメージが1239。バフ効果が乗った状態で3097となります。これはクニダリアに限らず通常のものでも与えることができますので、クニダリアと一緒に湧いているような生物に関しては、このバフで火力攻撃として戦うことも可能です。また、ダメージを受けた場合に、バイオトキシンを食べることによって体力回復することができます。ロックドレイクのネームレスの毒のような感じで、バイオトキシンで体力を回復することができます。ステータスに関してなんですが、割と体力であったり、各ステータス高くなっているんですが、何より重量の基礎値が10あります。これは基礎重量として高い方となりまして、バジリスクの基礎重量が今回減っていることによって、かなり水中移動での運搬役として活躍することも可能です。ダンクル・オステウス君のお供として運搬用として育てるのも一つです。防御力も体力も高いので、追従として連れて行って何か事故でクニダリアに襲われた場合もアーケロに乗り換えて耐えることもできるので、かなり海中の採掘として建築勢には嬉しいステータスになっているかと思います。続いてメインであるモルイの生成となります。これは数多くの部分としてブリーディング勢に嬉しい内容になると思うんですが、これにはいくつかの能力があります。まずですね、このように見ていただくと最初の頃より緑になっていると思います。体に藻が溜まっていくというものになっています。これはですね、サークルメニュー開いていただいて、藻のマークのところに生成の表示が出ます。時間経ってるんですが、陸上だと2時間につき生成されます。ただし、これですね、このスピードが遅い時点では陸上扱いになるんですが、少し進んでいただいて、この行動になったとき、スピードが速くなったときに関しては、半分の1時間になります。今、時間経ってるんで、もう30分ぐらいですね。そして、こちらがすでに時間が経ったものになります。現状フルとなってます。これを押していただくと、体の藻が消えて、藻が手に入るというものになってます。蓄えられる藻の量に関しては、レベルに依存しておりますので、最大の貯めれる藻に関しては、レベルを上げれば、たくさん貯めれるということになります。また、水中の方が時間が早いので、極力拠点で藻の生産として貯める場合に関しては、陸上ではなくて水中に置いておくことが必要となりまして、
水反転のところであれば、特に水中でなくても大丈夫なので、水面に浮いている状態でも大丈夫です。もちろん、このように途中で今10個まで溜まっているんですが、回収することも可能です。この1時間っていうのは満タンになるまでの時間となります。また、藻に関してなんですが、腐敗時間が20分。漂流に入れると1時間10分。冷蔵庫に入れると1日と5時間ぐらい。そして通常アルゲンとか普通の生物である場合は1時間ほどになるんですが、アーケロンのインベントリーであれば22時間持ちます。もちろん冷蔵庫ほどではないんですが、生物に保管しておくのであれば、回収してそのままアーケロンのインベントリーに入れておくと持たせることも可能です。冷蔵庫保存が安定ですね。あとは回収しないというのも一つですね。藻の能力なんですが、野菜よりも効率的な草食のテイム餌となります。ただし、このように手渡し生物に関しては機能しないものになるので、あくまで昏睡テイムの餌としての機能となってますので、ご注意ください。ちなみに野菜なんですが、草食の野菜に関しては必要数は少なくなるんですが、テイム時間はメジョベリーとそんなに変わりはないです。ただ食べる量が少ないので、テイム効果が落ちにくいというものになっています。このようにですね、昏睡テイムであれば、藻類入れることによって食べてテイム効果を上げることができます。藻類、もう一つありまして、寿司の材料になります。必要素材は、藻が20個、トウモロコシが10個、大トロが3個、白色の染料が1個。藻は海苔になって大トロは具なんですが、ご飯の部分はトウモロコシを白く塗ったものということになってますね。これで寿司を作ることができるようになります。先ほど見ていただいた通り225でも1匹だと1回で15しか作れないので、複数テイムしておかないと寿司が作れないということになります。もちろん15個取って冷蔵庫に保管しておけば次の15個で作ることは1個できるんですが、なかなか大変な部分になりますね。も生産用にですね、レベル厳選してないものや厳選してブリーディングしていると使わなくなる子たちが出てくると思うので、そういうのを物生産に回すのも一つです。寿司の能力なんですが、このようにテイムをしていると、餌を食べるとテイム効果が落ちていきます。また、途中で攻撃をされたりとかすると、テイム効果が落ちていきます。あとは、野生生物に攻撃されたり、間違って撃ちすぎたりとかするとですね、結構テイム効果が落ちてしまうんですが、これに対して寿司を食べさせると、このようにテイム効果が回復します。約 10% の回復効果を持っています。300秒、5分ごとにはなるんですが、基本テイムとしては数十分かかるので、5分ごとではあるんですが、1テイムに関して1回というわけではなくて、何回か与えることができますので、特にテイム効果が落ちるベリーテイムなどに関してはかなり有効的になります。あとは昏睡的に失敗してですね、与えすぎたりとかする場合もあるかと思うので、一撃打ちすぎたとかですね、あった場合に活用いただくと、テイム効果を最大限発揮してテイムすることが可能です。これは厳選で使ってかなり高ステータスの高レベルの生物をテイムするときとかにも有効的に使うことが可能です。ただし、生産が藻自体も水中に入れてたとしても1時間ずつ15個。レベルは上げれると思うので、1回で20個まで生産できるようにしたりとかですね。あとは、大トロとかですね。結構手に入れるのが面倒なものになるので、一応大トロ手に入れる場合、サーモンを釜で買ったり、あとはリードシクティスを近寄って採取したり、一部の生物を買うことによって手に入れることができるんですが、大トロかなり腐るのが早いので、なかなか大変なものになってますので、生産もなかなか面倒なものになりますので、高ステータス
高レベルのものを厳選してテイムするときとかに使っていただくといいかと思います。寿司に関しては手持ちで1時間、漂流に入れると4時間、冷蔵庫に入れると4日と3時間ちょっとぐらい。ちなみに寿司に関してはアーケロンに入れても4時間なので、普通の生物と変わりはないです。ちなみにこのようにカルカロドントサウルスのテイムに関して使うことはできません。寿司に関してはこの肉食のテイムでもですね、刺激与えすぎてしまったっていう場合に関しても塩を与えて回復することは可能です。寿司に関しては当食のみではないのでご安心いただければと思います。ただし温水テイムのみになっておりますのでご注意ください。続いてブリーディングに関してなんですが、ここも注意点が必要となりまして、このようにですね、未熟な水夫という形で水中に戻れとなっております。このように水中に戻れば今のデバフはなくなります。地上に出てしまうとまた水生生物のようにすぐ死んでしまうわけではないんですが、150秒以内に戻らないとダメージを受けて死んでしまいますので、ブリーディングしている間に関しては水中で育てる必要が出てきます。水中が結構陸上に上がっているとスピードが遅くなってしまうので、150秒はあるんですが、極力孵化してすぐ水中に移すか、水中で孵化するかしていただいた方がいいかと思います。ちなみにアーケロンの卵に関しては通常キブルの生成に使います。テイムは U なんですが、作成できるキブルは通常となっておりますので、ご注意ください。では続いて、テイムについて。テイムに関しては手渡しテイムになっています。出現場所はこちら。今のところアイランドとセンターになっておりまして、どちらも深海ではない海であれば出没するようでございます。必要な餌はこちら、キブル U もしくはバイオトキシンとなります。必要数はこのようにキブル U だと割とすぐだったりするんですが、バイオトキシンだと結構な数必要にはなってしまいます。その他必要なのが、できればクロスボウと石の矢。これはスポーンがクニダリアと一緒にスポーンしますので、近づくためにはクニダリアを処理しないといけません。もちろんバシロとかで行くんであれば、バシロで処分していただいても問題はないです。その他、水中にスポーンしますので、スキューバーセットが必要となります。後ほどご紹介する簡単テイム、出没場所にはよるんですが、スキューバーなくてもできる場合はあります。ちょっと深いところだと誘導までにスキューバー必要な場合は出てきますので、後ほど詳しくご紹介させていただきます。テイムに関しては、アーケロン基本的には襲ってこないので、ただ近づいて手渡しをするということになります。ただしですね、アーケロン結構メガロドンとかいろんなものに狙われます。攻撃を受けるとテイム効果がゼロになってしまいますので、この点は注意しないといけません。クニダリアもそうなんですが、基本的にテイムに関しては周りの生物をきれいに処分しておく必要があります。あと、アーケロンに関してはこのように追ってきてくれますので、基本的に地上に誘導すると比較的楽にテイムができます。酸素も必要ないですしね。なので、見つければ、極力近くの陸上に誘導していただくと、テイムが楽になります。結構動き回るんですかね。ベイトが切れると水中に戻っていきます。結構追ってきてくれるので、誘導はしやすいかと思います。もしかすると修正で変わる可能性はあります。攻撃受けるとテイム効果がゼロになってしまうので、これに関してはですね、地上に誘導してから拘束した方が楽です。それにあたってのトラップですね。必要素材はこちら。柱が7本、壁が1枚となります。ある程度平らであれば問題ないんですが、柱を1本、一番上の高さで立てます。そして横向きにして2本
90度曲げて2本。さらに90度曲げて2本。一旦この形になります。アーケロン 1.5 マスは通れるので、入りやすいように2マスにしてます。この状態でアーケロン見つけたらクロスボウを打ち込みます。できれば甲羅のところですね。打ち込んでいただいて、一発打ち込めば結構できてくれます。スピード速いので、通常の泳ぎだと追いつかれてしまいます。水生生物使うとか、極力遠距離でクロスボウを打ち込みます。できれば水陸両用のタイプを使えばいいんですが、このまま中に入ります。取れないときはしゃがみましょう。糸切れる場合あるんで、攻撃してですね。陸上出るとスピード遅いので、このまま誘導していきます。で、誘導が終わったらですね、壁を構えて、この柱に設置します。これでもう抜けることはできません。ちょっと傾斜が強すぎると、ここの部分抜ける可能性はあるんですが、これで抜けることができなくなっております。あとはですね、普通に手渡しするだけなので、トラップ作った時に周りきれいにしておけば、センターだとこういう無人島があったりもするんですが、できれば誘導上で水陸両用の生物、バリオニクスであったり、その他カルボネミスであったり、水陸両用だと誘導がしやすいかと思います。注意がいるのが、ヘイトを買うときに極力サバイバーでヘイトを買わないと、ペットの方に攻撃行ってしまいますので、ご注意いただければと思います。陸上に出てしまえば、歩行がゆっくりになりますので、その間にヘイトをサバイバーに移し替えるという手段もあります。その場合もヘイトを買うためにクロスボウで攻撃した方がいいので、どちらにせよクロスボウは持ってきておいた方がいいかと思います。ちなみにクロスボウなのは水中でも使えるからですね。これで変に絡まれることなく、テイム効果ゼロにされることなく、簡単にテイムすることができるので、ちょっと深いところに湧いていると地上に誘導してくるのが結構大変だったりするとは思うんですが、ある程度のところに湧いているんであれば、比較的誘導はしやすいかと思いますし、そんなに揃ってなくてもですね、テイムできる場合はあります。それこそカルボネミスとかでも誘導できると思うので、ちょっとだけカルボネミスの方が陸上スピード速いと思うので、ちょっと誘導サバイバーに移し替えるのがカルボネミスだと大変かもしれないですが、誘導はしやすいかと思います。カエルとかでもいいですね。キブルに変えると結構早い段階で急速に伸びます。簡単にテイムすることはできます。硬い上に体力あって、さらにダメージ軽減があるので、タンクとしてもですね、結構使えるんではないかなと思うんですが、ただ、いかんせん地上での移動スピードが遅いので、センターのボスエリアであればですね、あまり移動ないので、苦労することは少ないと思うんですが、アイランドのボスエリアに関してはですね、ちょっと大変かもしれないですね。ブルードマザーに関しては、マップ的に襲ってきてくれるので、タンクとして使えると思うんですが、メガピテクスやドラゴンに関してはですね、結構スタート位置から移動が必要になるので、ちょっと大変かもしれないですね。ビッグ洞窟には連れていけないですね。これでテイム完了となります。以上です。はい、ではいかがでしたでしょうか。本日はですね、万能生物アーケロンの徹底解説をお送りいたしました。その多彩な能力から簡単テイム方法までぜひお役立ていただければと思います。かなりですね、能力としては戦闘から採掘のお供までいろんな面で役に立つ生物になっておりますので、テイムしてみてはいかがでしょうか。アディショナルズ、まだまだいっぱいいますので、合間合間でこのように実装されてくるかと思いますので、その都度同じように検証して徹底解説していきますので、お楽しみにお待ちいただければと思います。
では本日は以上となります。アークについて困ったことがあれば、ここのチャンネルに来れば解決できるチャンネルを目指して頑張っておりますので、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。応援したいよっていう方はメンバー登録もよろしくお願いいたします。その他、Twitter や Discord などアークに関わる情報発信、コミュニティなども行っておりますので、詳しくは説明欄ご確認いただければと思います。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。